ラメというわけで、久々に皆さんお久しぶりです。 This is K-san. Hello! Long time no see, guys! I am so sorry. I couldn't stream for a long time, and that is because 最初はね、喉なんか飲み込むときに痛いなって思ったんですけども、そう、そっからなぜか鼻の方、咳が止まらないっていう方に移行して、病院にも2回行ったんですけど、あ、これ症状変わってるねみたいな感じで。 Is that a Ahoge sweater? No, this is a Ahegao sweater. そう、コロナではなかったんですけども、急性の副鼻腔炎というちょっと嫌な病気にかかっちゃって、あのね、本当に辛くて、まず声は出るんですけど、ガッサガサ。一応コラボとか予定してたんですけど、ちょっと申し訳ないけども断って、本当に声が出なかったんで、まあ、よくはなったんですけども、まだ一応、まあ、こんな薬ももらいました。これ初めて、これさ、アメリカのさ、アニメとかね、必ずキャラクターのうち一人はさ、これやってるじゃん。そう、もうこんなのまで出るくらい本当に息が辛くて、もう音も取れなくて、もうセリフを言ってる途中でうーっってなって、もう全然ダメで、うーってやったらもう耳も痛くて、なんか耳に響く咳だみたいな、もう辛くて辛くて、で喉の奥は常に何かがあるような感じで、私はもう初めてで、人生で初めてだったんで、もうすごい辛くて、うん、そう、ずっと耳がやられて、常にね、片耳に膜が張ってる状態、わかる？なんかこう、耳抜きで治らないやつ、常に、辛いみたいな。だから本当に辛くて、耳鼻科のところで鼻に長いストローみたいなの入れて、ジューって吸ってもらったらちょっと楽になるみたいな。タイツみたい。アヘガオタイツ。こんなものを履いてるぐらい元気です今は。これやった後はね、息止めなきゃいけないんだよ。でしかもなぜかね、うがいしなきゃいけないの。ぶちこぼしてるんですけども、まあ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 、こんな感じで。あばよ、ダチコーなんてキザなセリフは言わねえ。行ってくぜ、野郎ども。くそ、肝心なところで打線変化フィールドで爆発を確認。待って、エネルギー反応は。このサイズ、スペース顔面の中の顔面です。てめえごときに食いつくぜ。これが螺旋の力かよ、大したもんじゃねえか。